こんにちは。日本海各島靴沢です。鬼平様、ご支援ありがとうございました。何度もご支援いただき誠に恐縮であります。ありがたく頂戴して政治活動資金にさせていただきたいと思います。11月25日土曜日、凱旋やります。場所と時間はメルマガをご確認ください。見物にいらしてください。お手伝いはないですね。見物にいらしてください。よろしくお願いします。23日、岸田総理、都内のホテルに宿泊。公邸の不具合だって、総理官邸のですね、居住スペースに何かあったみたいなんですけれども、安全上の理由から、どういう不具合かは公表しないそうです。民主党が仕込んだ盗聴器が見つかったか、あれが出たのか。森喜朗は夜中に軍人の霊が出てビビりまくったんだよな。そういう場所みたいですね。安倍総理、菅総理は官邸使わなかったんだよね。民主党のですね、仕掛けた盗聴器のせいって噂でしたけれども、いくつあるかわかんない。完全にないってわかるまでは住めないってことで、岸田総理、官邸入りするって聞いてですね、なんてお花畑なんだって、驚いた覚えがあります。もうね、いっそ建て替えたら、盗聴器の可能性ゼロにしたかったら、建て替えちゃったらいいんじゃねえのって、あれでいいよ。何金かかるって、税金の無駄遣いって叩かれるのが怖ければ、プレハブとかさ、あとどこのホテル泊まったかも、まあ安全上の理由で、非公表なんですけれども、岸田総理なんか、アパホテルでいいがな、アパホテルで。東横とか、それでいいぞって話。来年度予算案が衆院予算委員会で可決。賛成は自民、公明、維新、民民、立憲の大阪ってやつがですね、国民の関心を買うために減税するなんていうのは邪道だ。これ4万円の定額減税に反対なんだって。そんで予算案に賛成しなかったんだって。世論です。邪道なのはお前ら。なるほど。実質4党連立状態か。立憲民主党は増税派なの。取りすぎてんだから減らすのは当然だろう。何でも反対すりゃいいと思ってるから、お前らはダメなんだよ。減税に反対した立憲さんと呼ばれて大騒ぎする姿が目に浮かぶ。何でも反対なのは知ってたけど、減税にまで反対するとは思わなかった。もうこの4党だけで国会回していけばいいよね。自民、公明、維新、民民だけで国会回していけばいいよね。野党の維新と民民が入ってれば強行採決って言われないからね。ハブでいいよね。立憲と共産と社民と令和のね。試験なんですけれども、減税に反対。邪道。全然わけわかんないですね。何言ってんだこいつ。参院選の時はですね、消費減税を公約に掲げてたのに、今になってこっそり削除してんですよ。消費減税、公約から外してる。財務省になんか強烈な弱みでも、捕まれてるとしか思えないんだよな。みんみん玉木、トリガー条項を発動してくれたら予算案に賛成するっつって、今日賛成になってましたけれども、それどうなったんでしょうねって思ってたら、鈴木俊一財務大臣記者会見、トリガー条項を発動すると税収が 1.5 兆円減る。脱炭素事業で 1.5 兆円必要となるし、1.5 兆円って、減らすどころか今より1.5 兆円必要って言ってきた。ああ、これやる気ねえな。脱炭素事業って SDGs 関連ですかね。6兆円、のうちの 1.5 兆円なんすかね。これあれですね。1.5 兆円二酸化炭素を減らすよりも 1.5 兆円使って中国経済の妨害した方が地球の二酸化炭素減るよ。だって日本の10倍も二酸化炭素出してんだから、世論です。外国にばらまく金はあるのに、石油元売りにすでに6兆円ばらまいてんじゃん。福祉削れば簡単だろ、そんな。バカの操り人形が財務省に言わされてるんだろ。発動する気がないなら、なぜ盛り込んだんだ。あらゆる政策が増税の口実に化けるし、そもそも二重課税じゃんか。ガソリン価格が1リットル160円
を3ヶ月連続で超えた場合、暫定税率分25円リッターの徴収を提出する。法律で決まってるものをなんでガン無視可能なんでしょう。これ、ま、謎なんだよな。なんで法律でこう決まってんのにやらないっていうのは違法行為じゃないの？行政の不作為とか呼ばれない？野党はこの辺突っ込めばいいのに、突っ込まないのはなぜ？民民玉木代表もですね、やれやれ言うけど、これがね、違法行為って責めないのはなぜなのかな？多分ですね、財務省がこう言ってください。1円も減税したくない財務省の操り人形なんでしょうね、財務大臣ね。これは検討するだけで、実行しそうにないな。もっと支持率下げればいいと思うよ。国民の生活を苦しくして法律で決まってるのにやらないで、もっと支持率下げればいいと思うよ。鈴木俊一70歳は鈴木善子の息子です。姉が麻生さんの嫁です。麻生さん10年近く財務大臣やった財務族ですね。財務省の権益を守ることに4年がなかった。議定に当たるんで、麻生さんの議定が今の鈴木俊一財務大臣なんで、取り返しがつかないぐらいですね、こってこてに財務省に洗脳されてんでしょうね、これ。財務省が言うなら間違いないぐらいね。よくね、電車でね、NHK でやってたっつって、それが、まるで神の言葉のように喋ってるおじいさんおばさんいますけれども、財務省は常日頃からね、国債は国民の借金とか、大嘘ついてんですけどね、むしろ国民の資産なのにね、政府の借金であることは間違いないけど、国民にとっては資産ですからね。銀行のに預けておくと利子もらえるけど、あれ国債の利子ですからね、大元の原資は。10月の消費者物価指数は前年度比 2.9% 上昇、26ヶ月連続上昇だって、物価。食料品は 7.6% 上昇。この 7.6% 上昇なんですけど、値段の上下が激しい生鮮食品、ほうれん草だの、魚だのは抜いてある。それらは毎日毎日変動すから追い切れない。10月のほうれん草の値段はこれって言えない、なかなか。だからそれ入れるともっと上がってんだろうな。補助金減額した電気代がですね、16.8% 上がってるそうです。これ生活苦しいですね。削れないですもんね、食料品と電気代なんてね。世論です。こっそり電気代の補助金減らしてて草。エンゲル係数ガンガンある。控えめに言って地獄。岸田真面目の。何も改善してないのに、なんで補助金減らすかな。岸田、よし、増税だ。健全な経済成長として、日銀が掲げてるのはですね、毎年 2% の物価上昇と賃金上昇なんですけれども、食品や電気といった必需品の上昇分がね、余裕でそれ超えてて生活苦しいですね。なんで食品は消費税ゼロってしなかったんだろう、欧米見習って。これがなんとかならない限りですね、内閣支持率下がり続けるよ。これがなんとかならない限り、支持率一桁になったら自民党はね、さすがに岸田おろし始めんだろうか。岸田とツーショットのポスターでは落選する。こいつすごい嫌われてる。安倍さんは任期を1年残してですね、健康上の理由で、総裁を引退したんだね。で、無投票で菅さんに、総裁と総理、譲った覚えがあるんですけれども、岸田がですね、任期残して総裁降りたら時期外れの総裁選やるってことになるんでしょうかね。次石破と河野は嫌だな、高市さんがいいな。今日のその他のニュース。中国を訪問した山口夏夫、王毅と会談。近平には会えなかったみたい。原発汚染水を中国が独自に監視できるようにしてくれってお願いされてですね、合意は可能ってなんかヘラヘラ答えたみたいであります。そんな一方的な要望をですね、ずずしい要求をですね、即座に拒否しないなんて、どこまで売国奴なんだろう。相互監視ならいいですよ。じゃあこっちも監視すっかん。困るのは中国でしょうけどね。ソウル高裁、日本政府は自称慰安婦のイ・ヨンスさんらに一人当たり2300万円払え、って判決出ました。他国政府を裁けるわけ
ないだろ、バカなんですか、日本はお前らの属国じゃねえかんな、お前らの法律は日本には及ばないぞ、日本政府には及ばないぞっていうのが分かっていないバカな裁判官でした。日本政府判決は断じて受け入れられないと抗議。まあ言っても分かんないんだから制裁しなよ、そろそろ関税上げとかさ、韓国内のあの日本政府資産の押収差し押さえとかしてくれたら心置きなくね制裁できて面白いんですけどね。松野官房長官、判決は極めて遺憾、遺憾じゃねえよ制裁しろよっていう意見が多数でした。言っても分かんないんだから殴るしかないんじゃないの、殴っても分かんなそうだけど。立憲辻元清美、信号無視で車道を横断し警察官に渡っちゃダメだろと怒られる映像が出回ってしまう日本の法律なんか守れるかって、まあ思ってんでしょうね。まああの、映像が出回ったことで、反省してますって、投稿してましたけれども、自見万博担当大臣、ロシアの万博参加は想定されない。わかりにくいんですけど、あの、ロシアの参加を拒否するみたいですね。ロシアの行動は、万博の理念にそぐわない。まあ、侵略してっからね、ウクライナね。だそうで。あちこち侵略すんのがダメってんだったら、中国もダメなんでは？ウイグル侵略したじゃん。チベット侵略したじゃん。尖閣諸島に、を侵略しようとしてんじゃん。ダメなんだよ。中国で謎の肺炎が大流行。マイコプラズマ肺炎によく似ているが、違うってね。謎でも何でもなくて、大気汚染が限界に来たからじゃないの、思いますけれども、中国の犬の WHO、渡航制限は不要。死んでも中国なんか行かねえから大丈夫です。渡航制限。今ね、あの中国に行くような日本人は捕まる恐れもあるし、まあ命がけですわね。肺炎のリスクなんか、気にしないで行くんでしょう。あの、今中国に行くようなやつは。会社からね、あの、中国赴任してくれるって言われたら、その会社、辞めた方がいいっすかね、と捕まって帰ってこれねえからね。というわけで、明日、凱旋やります。メール党員の皆様、見物にいらしてください。よろしくお願いします。デトックスジャパン。